こんにちは。はい、こんにちは。お名前はボです。お名前は何です。おいくつですか23歳です。おいくつですか19歳です。どこから来ましたかสมาから来ました。どこから来ましたかラカイから来ました。家族は何人ですか6人です。家族は何人ですか家族は8人です。はい。担任先生はどなたですか担任先生は三先生です。ふるさとはどこですかสมาです。ふるさとはどこですかラカイです。組合はどちらですか組合は協力組合クレートです。会社はどちらですか会社は株式会社ちなみに古組です。仕事は何ですか仕事は方は空成功です。あの人は誰ですかあの人はワインさんです。ワインさんもイーサですかいえ、ワインさんはイーサじゃありません。実生です。あの黒板は誰のですかあの黒板はティロムセンターのです。はい。これは何ですかこれは机です。今何時ですか5時です。担任先生誕生日はいつですか誕生日は9月です。時計は誰のですかあの時計はティロムセンターのです。はい。ป้าさんもQC ですかいえ、ばさんはQC じゃありません。実習生です。はい。あのパソコンは誰のですかあのパソコンは先生のです。はい。電話は誰のですかあの電話は私のです。生年月日はいつですか生年月日は2003年9月21日です。生年月日はいつですか生年月日は2007年1月29日です。はい。これは何ですかこれはノートです。これは何ですか
これはレチョです。